今日は和歌山県高野町高野山の秋を取材しました。弘法大師様に会えるでしょうか。取材班は10月3日の午前中に出発、高野竜神スカイラインを通り高野山を目指します。途中で道の駅があったので立ち寄ってみました。標高900メートルぐらいでしょうか。10月上旬ですが少し肌寒いです。道の駅には売店もあります。奥の展望台が気になりますよね。高野山の奥の院の入り口です。弘法大師に会いに行きましょう。おっと、こんなところに可愛いワンちゃんがいますね。奥の院へと続く道は700メートルほど墓所を歩くと聖域である奥の院に到着します。エイリー殿と書いてありますね。ちょっと寄り道をしてみましょう。エイリー殿まで数十メートル、美しい紅葉が道を彩っています。エイリー殿に到着。神聖な気配と清々しい気持ち、いいことがありそうな様子。仏様に感謝。休憩所です。多くの参拝者が法話に聞き入っています。弘法大師の像もありますね。お札などの販売所、土曜日ということもあり多くのお客さんでにぎわっています。奥の院前では多くの仏具が販売されています。奥の院に到着。ここからは聖域で撮影禁止です。樹齢数百年の杉が歴史を感じさせます。奥の院では強い気の流れを感じました。皆様も高野山に一度訪ねてみてはいかがでしょうか。